Fight! Adoken! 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 Fight!
Gaia wins! Round 3, fight!
Hadouken!
Thank you.
Hadouken!
Round one, fight! Oh, you get!
こんばんは、セロテープです。9時をちょっと回ったんで、そろそろ、四季の細道第36回始めていきたいと思います。今日は七夕ですね。みんなは短冊に何を書くのかな。俺いきなり試合なんで誰かにマイクを持っていただきたいんですが、草さん持ってくれるかな。俺とお茶丸さんなんで、ちょっと誰か1試合目だけマイク持っていただけると。草さんお願いしていいですか、はい、最初の試合だけちょっとマイクお願いしたいんですけど、はい、頑張ります。頑張ります。始まるみたいですよ。お茶丸さん、ダルシム使うの。セロテープ剣、どっちも俺見たことない気がするんだけど、セロさんはあれなんだよね、ヘイでこの剣うまいなと思ったら別人だったっていう、あの後ろ姿がそっくりな剣の人がいるんでね、その剣使いの魂が宿れば超強いんですけど、どうでしょうか。すんげえ打ち上げたんで分かる人はいるのかどうか分かんないですけど、こんばんはって書いてくれてるけど、こっからだと誰が書いてるか分かんないなこれ。まあ、とりあえずはね、今日ね、あれね、セロセーブさんが生きててよかったっていう、俺は、それだけです。大丈夫、俺にはムーさんがついてるから。ムーさんがついてる。そうなんだよね。俺、ムーさんに腕相撲全然勝てないからね。ワンピーがワースト2じゃない。誰の言葉だっけ今、セロテープさんがそんなことを言ってます。とりあえず、ワンピー側は、お茶丸さんのダルシムと、セロテープ兼、S 剣なの？でもこれ剣って書いてあるよ。黙って剣使った方が勝率いい説があるけどね、ダルシムには。さあ、 S 剣なんてなおさらね、セロさん見たことないんで。でもあれなんですかね、やっぱスーパーとか昔からやってるんで、 S 剣もその時は使ったんでしょうか。お、下段飛ばす勝利。お、投げて勝利。これは、基本的にはダルシム有利と言われているカードですけどね、ダルシムって本当に難しいキャラなんで。お、勝った。さあ、何が見えてドリルやったのかな、俺には全然わからないけど、まあ刺さったもんが勝ちですね。さあ、前足、そうですね、踏み込み足払いですけど、だとやりやすいからね。多分これセロさんが剣使ってたら、多分なんか変なナタとかにバテる、ナタっていうか変な膝ささに化けますからね。S 剣のいいところでそれですよね。あの X 剣みたいに歩きの踏み込みのダイヤ消化が難しくないっていうポイントがありますんで。この位置難しいですね。ちょっとなんか画面の筐体を斜めで見なきゃいけないんで。で、こっちを見ようとすると相手のなんでこっちしてもあれか、配信見てる人には分かんないんだよね。でっかいモニターで見ようとするとゲージが見えないんですよ。ちょっとなんか下の方に板みたいなのがあって、そのモニターので、画面の筐体見ようとするとなんか斜めててよく見えない、そんな感じです。さあ、昇竜、昇竜拳多めでしたね。弾きスクリューは出ないけど歩き昇竜は出るというね、そんな感じです。セルさんまず一勝。次ウネガエル、これ味方左からどんどん左のやつカウントしていけばいいんだよね。これルールあんま分かんないから。これはい、ウネガエル、ウネ君はよく最近見ますね。S 剣はなんかさっき別の方とね、 S 剣戦ずっとウネ君やってた気がするんでね、ちょっとこのよく分かんない S 剣を分からせてあげてほしいところです。ああなるほど、セロテープ残儀は最後の最後で出てきますね。じゃあ俺ホンダで当たれないじゃん今日。セロテープさんは今日はホンダに勝てるようにと七夕にお願いしたそうですが、ホンダは俺しかいないし、しかも1キャラ目なので多分当たらない、残念。これは基本的にどういう組み合わせかよくわかんないですけど、弾の打ち合いでとりあえずガエルに分があるんでしょうか。
そうですね、打って裏剣、あるいはあるいは台足とか。さあ投げる、そうですね、投げもいいかもしれないです。エスキャラは投げましょう、基本的に。お、セリオさんあれですね、少々竜なんかとにかく打ちますね。リスクないっていう感じが割り切って出してるんでしょうけど、歩き台足、はい、打ち、さあ出るぞ、さあ投げヒット確認する気なさそう。ハクさんのガイル、ガイルが続きますね。ハクさんは多分お会いしたことあんのかな、多分指揮の方なんでしょうが。さあ腕前のほどは、さあこれでめくんないですね、基本的に S 剣は。どうなんでしょうか、 S 剣というかハクさんがめくんないだけなのか。なんか指揮のガエル、さっきノジアやったんですけど、なんかめくらない人が多いですね。少なくともチュンリーはめくった方がいいと思います。ヤヤさんでもめくります、そんな感じのめくりの強いキャラだと思うんですが、立ち回りで制していくつもりなのか。でも第1ラウンドはガエルが取ってますね。それで避ける、そんなこともできるの、セロさん。昇竜に自信あるのかな。あーもったいない、3段入ってこい、しょうがない。さあ高めから投げて弱重ねて、お見合いから台足、おー、小昇竜から前歩いてる。やってることが老化ですね、なんかそんな感じがします。投げ、昇竜、台足、単純に3択かけてる感じがします。しかし前 S 剣は強い。小波動拳の球打ち合って、さあ体力リードしてのじっくり来たい。小昇竜ちゃんと出る。セロさん、誰か止めてあげてください。お、ガイル3人目、金子さん。さあようやくね、ちゃんと分からせられそうな感じ。外足にちゃんと中足で差し返して、さあ対空も、あー、おお、なんか当たんないんだあれ。さあ台足でこかして、盤石の立ち回り、さあ球は基本的にソニックで打ち返して、しっかりと飛びは許さない。お、いい感じ、安いな、なんかコンボがさっきから繋がってるとか一回も見たことないな、この剣。裏剣当てて、そのダメージを常年にキープしていきたいところ。踏み込み台足、少々竜暴れてからの少々竜、さあ当たんないっぽい。さあ画面端、ここでサマー、さあ飛びたいところしっかりと把握してる。少々竜ドラゴンダンス3回いいですね、ドラゴンダンスも3回もやればね、それはさすがに食らっちゃいますよ。さあこかしてソニックまで、さあこれは当たんない。さあ小大昇竜、今のはなんだ、化けだっぽい。重ねて、しかしこの体力リードもう守るだけで盤石か。さあ無理はしない、ガードして、さあここは、さああと一発剣ね。さあどう組み立てるのか剣側。さあ高め、 TBS までは良かったお疲れ様でした。じゃあここで金子ガイル、良かった、カワシム残機だったよ、良かったね、ダルシムだったらっていう感じでしたけど。
川島さん、残機ね。次東光さんチュンリーだかんね。え、東光さんチュンリー2体。なるほど、まあいいや。さあここは吸ってからの、おーポニーさんっぽい。さあ下段さあ切ってからのこのモード、そしてソニックで追って中足が強い。さあ相打ちでも OK なガイル、厳しい中足が長い。ガイル残儀は相当ね、ガイルに分があるとね、話ですからね。さあ大足グイ投げ返す。よいしょ、川島さん残儀やっぱいい動きしますね。同時足の精度がまず高いのと、どこどこ、川島さんの残儀はセロさん的にはどう見ますか。うまい、うまい、うまい。あとなんかね、レバーとかボタンを押したりするときがね、すごい真剣、はい、真剣、1挙動1挙動すごいね、うん、気合入って。それは自分は真剣じゃないということですか。これはもう柔らかいタッチね、柔らかいタッチ。あー、うん、ありがとうございます。金子さんがさらに1勝。お、東光さん、これはあれですか、正の字作った方がいいですか、どちらかね。はい、これ別に同キャラ2体でも良かったんですね。一応許されます。許される、なんだ、まあ、あの気使っていただけると、はい、なるほど。あれ、じゃああれ気使ってないんだ、あそこのチュンリーは。分かんない。あ、エントリーゼロ、ゼロ円、100円。あ、マジか。じゃあはい、誰に払えばいいのか。はい、すいません、僕払ってませんでした。さあ金子さん、さっきずっと僕とチュンリガールやらさせていただきましたので、はい、まあちょっともう東光さんを応援する気はみじんもありません。金子さん頑張ってください。エンジンかかってる感じですかね。どうなんでしょうか。金子ガイルがいい感じ。 おそう、上見えてるよ、飛ぶんでしょみたいな中返し。さあ背中、おクソゲーにする気だ。そうですね、背中からのサマー、まあまあまあ、まあ、背中のね、利点としてしゃがみガードできるから、そこの後のサマーの読み合いに付き合わなきゃいけないっていう。なるほど。裏表はちょっと触れるっちゃ触れるんですけど、そうですね、できれば置き攻めはサマーがあるとチュンリー側はそこの読み合いだけ避けたいので、はい、極力背中は俺はやらないっす。回し近くてもどうしようもない時だけみたいな感じで。あれ死んだ、まあいいや。金子さんが続きます。完璧といった感じでしたね、はい。続いてまたチュンリー、山本さん、さん、ね、山本さん、山本さんは最近チュンリーよく見ますね。山本さん何がメインだか分かんないですけど、なんか僕は一時期チュンリーがメインのような気がしてたんですけど、はいはい、ちょっとよく分からないです。竜も使うし、竜も使うし、まあなんかチュンリーはなんか最近新規が増えない分、なんか別キャラの人がチュンリーにキャラ替えする感じのケースをよく見るので、でそのまま頑張ってほしいですけど、ミキさんがなかなかメインにする人は、うん、ミキさんが残念ながらガイル使いになっちゃったから。ミキさん最近来てますか。あー、最近ちょっとお休みがちですね。お休みがち、プライベートがお忙しい。あらま、多分5 on 5以来見てない気がするんで。そうですね、こんな感じですね。あ、もうとこ一番行かないですよ、西日暮里とかはもうそんなに、うん、全く見なくなりましたね。何か力を貯めているのかもしれないですね。おっと、パネコガイル、チュンリー戦うまいですね。タツシさんからほぼチュンリー使いというお話が。もうそうなんですね。まあ頑張ってほしいですね、そしたら。しかしね、金子さん中立戦うまいですよ。投げる、この固めモードをね、ちょっと
ガイルもチュンリもお互いあの画面端に追い込むと強いんで、そこからどう逃げるかどう切り返すか、確かにちょっとそれを知らないとやっぱりこのまま終わっちゃうっていうのが多いと思います。さあ続いては、金子さんが勝ったのと、はい、友田さんなんですけど半ぐらいに来ると踏んで、はい、エントリーをしておいたんですが、いない、これどうするんですか、いない場合は後回しにして飛ばしましょうか、飛ばして はい、ロードさんの S 剣、ロードさんなんか式にしか来ないっていう感じの人結構いますね、なんか結構初めて見るような方が何人かいます。そうですね、地元勢の方、よかったよかった、旧定員の方で、あ、なるほど、あ、そういえばそう言われてみれば、その頃から引き続き来てくれてる、はい、まあでもあのそれで X やってくれるっていうのはいいことです ね、 ね、こうやってね大会開くのもね、そういう、あ、いいね、音ゲーが割と、あ、なるほど、四季は音ゲーなかなかなんか昔から聖地だったっていうのを聞きます ね、 ね、この指と4台っていうのはあれですかね、バーサスにあったのを持ってかれちゃったんですかね、わかんないですけど、うん、これバーサスから来たらしい、あ、ちょっと唯一やってる音ゲーがバーサスから消えちゃったんで残念だったんですけど、じゃあぜひこちらまで食べに来てください、はい、わかりました。金子さんはちょっとなかなか止まらない予感がするので頑張ってほしいですけど、さっきね俺がねジャンプ台板からね、うん、ジャンプ台板からね、何、ね、TBS からの、そう TBS からの、うん、なんもなんかあれどうすればいいの、あれどうすればいいの、高めでしょ、だって直昇流ぐらい、うまいな、高めで当てたら昇龍の期待値高そうですけどね、暴れてくれたら、ちょっとこのまま行くと俺の本題行っちゃうから、ちょっとタコワサさん、そうですね、頑張ってください、お願いします。じゃあ最初はタコワサの X ザガットですね、俺今日セロさんと当たる予定で本田使ってんだけどね、ねえなかなか難しい、台本覚えたんだよちゃんと、書いてあった台本、大百列でしょ1ラウンド目の開幕、開幕大百列、うん、あれに頭突きを入れる練習をちょっとしたので、そんで50万円もらう予定だったの、10万は高い、うん、50万すげえな、おっと、さあ神髄カード、ちょっと噂なってるけどなんかヤヤさんはガイルを使ってクラシ君が竜という話ですね、竜、ガイル、うん、で梅原さんもやってくれると、三つどもよ、あれ競技のせいに変わりそうですよね、なんか変わるんすか、ビューガイズサガットとかだと一番楽しそうだけど、うん、それは完全にヤヤさんがキャラ的に不利ですね、一人だけ漫画のイメージがやっぱそうなっちゃうんですよね、あ、まあ漫画の延長戦でやるって言うんだったら悪くはないと思うんですけど、まあそんなのヤヤさん関係ないでしょ多分、あ、止まらないし、俺かよ、止まらない、さあ、あります、さあ、5連勝の金子ガイルに挑むのは草さんの本田、さあ、セロテープ対策で本田にしてくれたらしいんですが、残念ながら相手は X ガイルが知っているのか、さあまあできる、さあ頭突き削って、こうなると動きにくい、いいタイミングの頭突きが刺さって、さあ知っているのか、避けて避けて高めから、おっとちゃんと下を溜めている、あの蹴りが機能しますね、あれが落としづらい、さあクライサマーは用意しているのでそこから先の被害は少ないんですが、あの蹴りが落ち、さあ歩いて掴んだ、アントビから
っと3まで切れない。あー最後はガズ、あトムさんすぐ出番です。はい、じゃあちょっと先ほど順番飛ばした友田さんですね、バイソンです。さあ本田バイソンはなんか有利不利がちょろちょろ変わってるイメージがありますが、相打ち無理やり取って、さあ大いちょう、ずらし大いちょう、おっと最後は高かったか。さあ草さんコンボできないぜ。そうなんですよ、相手がピオルとコンボ難しいんですよ。相打ち、さあ無理やり今度は下段から、さあクレイジー釣ったがクレイジー出さなかった。さあ変な大パン狙ったかどうか分かりませんが、バックジャンプからの鬼無双、鬼無双にこんな使い道が。さあ次でヒカルさんのバルログですね。さあ本田戦はちょっと知らないんじゃないかな。おっと目の前に落ちていた、ピオリは逃れたがめくられて、あっという間ジャンプ台形しゃがみくらいからのコパン一発を大いちょうですね。横ためキャラをバルセロナで撹乱するときはとりあえず相手を飛び越えるようにしないとためが持続されてしまうので、そうですね今みたいな感じで。さあ目まぐるしい離れて、さあ100巻残す、掴んで下段からピオラして、オニムッソー、1周目最後のプレイヤーはノブさんですね。パンで止めて台足ファイヤー打って球踏んでしまう、ちょっと近かったか。さあカラジャン、おいしょ、コンボできないぜ。さあコンボできないぜだが無理やり削って勝った。昇竜拳めくり竜巻波動重ね、さあ掴んで下段はガード、コパで落として下段100列からの掴み100巻、ちょっと待ってショーパンチ。さあ草さんこれで4連勝。1周目の草さんの連勝数がどこまでいくかを試す遊びですね。
さあランプで3段入って掴んでドリル、さあラッシュに対応しきれず草さんが止まらない感じですね。ノバフレイムガードして、さあメインってるのはきっちりガード、高め腹、次俺なんで、じゃあちょっとなんか喋ってください。あ、スローテープさんは剣なんですね。掴まれて、お衣装されて、もうないもうない、さあ、百列、揉まれてを投げ返す。あ、ですけど残念ながら IUC。 次がうねくんです。うねガイルです。うねガイルでございます。あとすいません、一応エントリー費1人100円いただいているので、まだ払ってない方いたら後でお願いします。プリレルとハクさんとか払ってないかな。ありがとうございます。さあ草本だが止まらない感じ。本当は基本飛び道具苦手なキャラではあるんですが、もちろんそんなことは乗り越えていかないと本田を使い続けることはできないので、本田を使っている人は一応つけ入る隙をちゃんと知っている感じ。さあダブルサマー打っちゃったけど、下段からの百列、さあここガイル3連戦ですね。続いてはハクさん、さあ開幕思い切り歩いてきたが、さすがにそれだけはさせない。さあ空対空掴んで投げてやりたい放題って感じ。ホンダガイルはホンダに1回触られるとちょっとループし始めるので、このモードを続けられれば続かない。最後はしゃがに入れてない一方勝ちで、草さんがこれで7連勝、8連勝ですね。ガイル3連戦最後に出てきたのはこの金子ガイル。先ほど俺の SKM も止めてくれたので、草さんも止めてくれるんじゃないかなと。さあ一歩勝ち、サマー待ち、相打ち、
ソニックの後前飛びで技を重ねるのがいいのか悪いのかちょっと俺には判断つかないんですが、さあソニックの回転がいい。そうですね、相打ちでもいいからとりあえず本田を自由にしないで、さあガード、はい、おっと金子さんお疲れ様でした、ありがとうございました。じゃあ、これで2周目に入りますので、ラウンド1ファイト。2周目ですね、2周目はノブさんと剣と金子さんのがいる。サマー待ち、引きつけてリフトアッパー、あれが難しい。さあ最大、弾が止まらない。さあガリ中足、タコワサさんですね。本日初参加のタコワサさん、サガット使いらしくですね、1キャラ目 X サガット、2キャラ目は S サガット。アッパーカット間に合う。多分古い X でならこの組み合わせ見ると大体あれさ、日米決戦を思い出すと思うんですけれども、倉橋さんとガイルが超頑張ってサガット倒した。そう、こんな感じ。さあ金子ガイル1本取ったのにすごい苦しそうな顔、取れた1本取れたみたいな表情。さあ上はこの要塞と呼ばれるガイルよりもさらに要塞化が進んでいる青いパンツのサガット。さあサマー待ち、ラケン前飛び相打ち、さあ弾踏んで、最後はソバット金子ガイル、やってやったと。さあこれ今日金子ガイル来ているか、さあ続いてお茶丸ザンギエフ。内緒なんですけど、お茶丸さんはエストで僕とチームを組むような気がするので頑張ってほしい、欲しい。最後は逃げそば、お茶丸さん多分キャラが被っちゃうからザンギエフではないと思うんですけれども、とりあえずゲージを貯める作戦、悪くはない。さああるか、
さあ、なかったか。さあ、先ほどは駆けつけてすぐ試合で体が温まっていなかったけれども、さあ、友田さんのベガー、先ほどのエッサガの時と同じような表情で、全然これね、ゴブっぽい感じの。さあ、受け身がないぞ。さあ、加賀一、すごいですね、中足の一歩外で待って、空振り見てから立ち、さあめくりが入る。ベガは非常に転ぶ技が多いので、転ぶなというのが無理な相談。さあ裏からとりあえずガード、最後で削り放題、ミドルが入って、最後中足と中足が勝ち合うとベガの勝ち。さあ、ガイル軍団2体目はハクガイル。投げて表まで切る、上り投げて固めて、おっと大パン裏あたりいい感じだったんですが、投げて受け身、エミリバもガードしたんですが、逃げそば、台形とソニックの相打ちはガイル側が超痛い。回転キックの合間にもキック、光くんのバルログですね。相打ち投げて固めて、爪がない、ダブル2。さあ、分かんないぞこれ、一度逃げたが、もしかしてこれ最後しゃがみ大パン、爪がないしゃがみ大パンが当たる。キャラ的にはもちろんバルログだと思うんですが、スト2歴からすると、さあしゃがみで食らってしまう。さあ頑張ってほしい、これキャラ的にはあれですけども、勝ったらば大金星と言っていいんじゃないでしょうか。目の前に落ちる、ガードして投げる、ダブル2。さあ最後はめくりがわからない、ダブル2がめり込んだ風でも投げ返せない。
今日はなんかちょっとガイルが固まりがちで同じ人とやってる感じが多いですね。さあ中が1、さあまあ溜まってるが逆ダブル打っていく、最大入れてちょっと待ってからの下段3段、投げるガードした、さあベガのラッシュが止まらない、さあ体力がほぼ5分、ダブルで一発もらって投げに行ったがちゃんと最後は浮いたところにナイトメア、トモザベが4連勝で次に入るのがさ宿敵チュンリーのほぼ山本さん、さあベガ使いの旧敵ともいえる、チュンリー多いんですが開幕さあ1点試合打っちゃったら飛んでた、飛んでたら死んでた、投げて浮き身なし、裏からお手玉うまいですね、投げ背中から、さあ投げて逆で突っぽかったが投げている、さあナイトメア読んでだがダブルに止めない、ザベが5連勝、今のところ1位が草さんのホンダの9連勝、2位が金子さんの6連勝なので、トモザさんこれ勝てば2位タイですね。さあ内垂直重ねから2つ削って4つ削って終えて、もっと投げ返す、ショースラファイヤー入って、おっとチョップに当たらなかった、ちょっとショップが早かったか、ダブルに入れて正面から削ってサイコマジックっぽい感じ、掴んでダイスラ、ダイスラ投げ、今のラウンドなんか川島がかなり割り切ってる感じでしたね、ドリルからのダイスラを2回やってきましたからね。さあ最後アッパー持ってたま、重ねはちょっとミスったが投げて削り継続、
った形。モザベガが止まらないですね。サクサさんですね。並んだ場合、後で、ラウンド1ファイト。さあ、6勝で2位タイまで来た友澤さんですが、投げて、炸裂。さあ、このラウンドを踏まえて投げる。天章にはお手玉、壁端置いて立ち台機相打ち。さあ相打ち、最後で削る。あの立ち台機と飛び道具の相打ちはライル戦ではよく見るんですが、準備戦でも機能するんですね。すごい無理やり。さあピヨッタがちょっと遠かった。相打ちはお互いすごく吹っ飛ぶから、背中右蹴りからお手玉3発で右蹴りから投げて受け身で生きている。こちらは受け身が取れない。投げ性能の差で勝ったのは草純理。さあ続いて闘魂さん、同キャラ戦になってしまった。さあ緑色が草チュンリー、青いのが闘魂さんのチュンリー。投げて、相打ち削って、さあテンション、勝っているのは東方チンリー。さあゼロドットか、最後は勇気の飛行剣。おっと、元キックをここまで止められるっぽいですね。小山さん出ます、出ます。あと終盤になってですね、なんかチャレンジャーが来たので参加してもらおうかなと。次なんで勝った順に、投げ背中届いた。勝ったのは草チュンリー。さあかなり無理やりギリギリ間に合った形で、謎の紫色のフェイロンが、ユリッツさんではありません。さあ開幕5発、投げて投げて、おっとアンドビーだってなかった。着地、あ、振っちゃった。アンドビーになっていたんですけど中足を振っちゃったらしいです。仕込み神経が当たって、まずは謎のフェイロンが1ラウンド炸裂バリア。シエはガード、投げた、減る。
ち、おっと、支援の横からゲンキック、オーラ大打ち無理やり取って、さあ戦列、さあ謎の紫セイロンを倒した草さん、いい感じなのか。続いてロードさんのエス剣ですね。さあ波動拳、昇竜拳投げられる、竜巻に無理やり近づいて、さあ、エチ、着波動でよかった。投げる、下段から、最後は中足、昇竜拳、感じだぞ。さあ投げにならなかった。さあ戦えているぞ、ロードエスケン。上から行く、無理やり投げる。ロードさんはそんな投げないイメージがあったんですが、今日は果敢に投げていってる感じ。さあ投げならば、おっと昇竜拳、まあ、踏んで、立ち中継、最後は百列、惜しかった。勝ったのは草チュンリー。僕が喋るんですか。はい、セロテープさんの出番になったので、僕が喋ってます。さあ、チュンリーザンギ、まあきついっすよね、させるかどうか。消して、さあ壁際持ってきて、あー通らない、戻される。さあまた走り持っていきたい、いやースパコンキャンセル、飛びは通らない、いやーくまー頑張れない、削れた。さあ飛びローグは確実に当たらないように、壁へと持っていきたい。ここからがむずい、ここからがむずい、飛べない。向かい下段をこすられ、気づけば体力はない、下段、流れ変わりましたね。さあ連勝中ですので、1人目に戻ります。のぶさん、これ僕
僕喋る流れですか、これ僕喋る流れですか、はい、さあ剣順理どれだけ昇竜当てられるか、 X なので投げにも行きたいところ、壁持ってった掴んで呼んで昇竜、おお今のはいい軌道、垂直ジャンプ、さあ前飛び壁際押し込む、調整して、おーガード間に合う、トップスピンからの、また壁際に持っていけるかどうか、さあそしてもう一回チュンリーがスパコン溜まって波動はきつ、さあ1-1、強パン通ったが暗い投げ、さあここからいかにループできるか、壁際が戻されめくる竜巻が打ち、さあここから波動が厳しい、波動打つのは厳しい、サーガード決めて、あと一歩、あと一歩、おー通した、素晴らしい、さあ連勝ストップですんで終了です、2周目終了しました、とりあえず2周終わって1位が草さんのホンダの9連勝ですね、2番目が2位が友田さんのベガと金子さんのガイルが共に6連勝なので、まず2位決めですね、三つどもえにはしない、三つどもえじゃないですね、2位決めです、じゃあ2位決めで、はい、これは 3先でしたっけ、いや1先です、1先ですよ、2位決めは1先で、じゃあ、 1P と 2P だけ、はい、じゃんけんしてください、勝った方が草さんの本だと3先ですね、これ草さん的にはどっちに来てほしいんですか、え、もう草さん的にはね、もちろんいや、ね、ベガの方が、いや、まあ、キャラは、ね、そうっすけど、壁殺すのが簡単ですよねキャラはそうなんですけどね、ね、いやでもガイルは一度転んでもらえば、うん、だってそこまで難しいんですよ、みんなそう言うんですけど、はい、そこまでが難しいんですよ、一回転んでくれない、そんなはあれですよね、残機もそういう気持ちですよね、で、はい、あのガイルとやるときはすごくそういう気持ちです、こかせればですけど、どうやってこかすんだよって話じゃないですか、画面の奥の方まで持っててから一回転ばすれば、さあピヨル、でもねソニックガードして中足でプラスっていうのでずっと距離離されて、結構しんどいですよね、残機は多分あれ押し返すの難しいですね、ええ、でこれは2先っす、一先で、でちょっと待って、ルールよく分かってないんですけど、決勝戦は三先、はい、なるほど、草さんと三先ですね、今草さんのチャレンジャーを決めてるところです、あーマジか、ガイル3回勝つよりやっぱベガ3回勝つ方がちょっとって感じですわさあ、はい、打ってみましたがといった感じです、いやぶっちゃけ俺 あんま勝ってないんで、あんま期待しないでください、ね、この組み合わせ、いえいえいえ、1P、2P 問題なければこのままでもいいんですけど、一応ですね、一番連勝数の草さんが 1P、2P 選ぶ権利があるんです、はい、じゃ草さんは 2P がいいそうなので、あ、いや、今のは一先、あ、ありがとうございます、あ、今から決勝戦ですね、決勝、はい、ホンダとベガで3先です、いや、連勝数が多い草さんが選べる、サメキャラでもやっぱりあれですね、 1P、2P 好き嫌いあるんですね、さ
第36回四季の細道、決勝は草本田対友澤ベガ。さあ 1P 側が友澤ベガ、 2P 側が草本田、三先ですね。さあお願いします。僕もホンダ使うんですが、ホンダを使って楽になりたくて100リターン突きを打つと、そこにバックジャンプが待っていてっていうパターンが割とホンダの負けパターン。さあ正面と差し合ってる分にはやはりホンダが強いのか。台形入って追い下ろして、さあ後ろからオニムソウがなんか全部入るんだが途中で終わるんだかよく分からないところで大井町が仕込んである。さあまず勝ったのは草。大井町からスキワガード、辰巳の頭突きが当たる。立ち台形、最後百列噛み合って、さあ準備が一段止め。しまう、投げ返す、斜め当たってテクニカード、お釣り入れて、さあ読み切っていた上り中盤、テクニで1ラウンド取り返す。しゃがみくらいだったがつながらず、一応上はガード、ガード下が最後は削り、さあ草本田優勝にリーチ。友田さんが意地でまずは一勝できるのか。さあ投げて、今正面からダブルに、八大木へ、さあ突き引っ掛けて投げて、おっと引っ掛けてしまう、バックジャンプで釣っていたんですが、突きが抜けていればめくりからのコンボでベガの勝ちだったんですが、引っかかる、下段から投げて投げ返す、下段埋め込んだがガード、振り向き鬼武装、最後は削り切って、
さんのホンダの優勝おめでとうございます。おめでとうございます。はい、はい、一応、まあ、サブなんですけど、はい、まあキャラ差でしょう。いやもうっていうことです。おかしくないぐらいの、まあそうありたいんですけど、ちょっとベガ戦は本当自信なかったんで、ベガはちょっとチュンリーで入るようにしてるんで、全然やってないっちゃやってないんで、まあすごく、あと後ろからあのニーアープレッシャーっていうね、ありましたね。見てるニーアーさんに見られるとね、緊張しちゃうんですよ。ホンダの先生が、ホンダの大先生がいますからね。ベガとかに負けた日には何言われるかわからない、うん、本当何言われてるかわかんないですからね。いやでも温かい目で見てくれたということで、じゃああのエキシビジョンでセルデープさん、あ、じゃあちょっとやっていきます。今ニーヤさんが今パラゲーしてますんで、七夕、はい、優勝商品、優勝商品ありがとうございます。なんだろう、七夕になんか3万円くらいするお菓子らしいんで。マジっすか。はい、3万円と引き換えにもらったお菓子らしいんで、大事に食べてください。ありがとうございます。これあれですね、ゲーセンじゃ食べちゃいけない系ですかね。あ、大丈夫なんだ、ここは。あの、帝とかね、トラタボとかで食うと怒られるんですよ。まあ、多分、ゲーセンによりけりなんでしょうけど。さあ、エキシビジョンということで、七夕にホンダで勝てるようにと祈ったセロテープが、セロテープが、ちゃんと残業で入った。さあ、覚えてるか、ニアさん。覚えてるかな、はい、覚えてねえ。あー、でもあれ何、ボタン間違えちゃったかな、今のは。大パンじゃなくて大キック連打しちゃったかな、もしかしたら。あ、でも小頭突き、いやらしい。あ、でもこれは画面端めくれ、ほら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 、コンボできないぜ。さあ、七夕に願いをかけたこれ、ニーヤーさんがやるやつ。まあでもね、第2ラウンドの台本は覚えてる可能性がありますからね。約束は違うかもしれない。ここで流れてた。でもなんか読んでたね、今垂直でなんか頭突きやってんだけど、なんで当たってないの。さあ、追い詰めた追い詰めた、ここから台本が発生するか。台本台本発生しなさそう。すげえな、あれダブガリガリなのかな。ちょっとリスクありそうっすけどね。だからといってね、研究をやめないニーヤさんの立ち回りが見えますね。ほんと勉強になります。2ラウンド目あれ台本っぽかったっすね。なんか1ラウンド目の台本を再現してくれたみたいですけど、で、なんかそれ読んで垂直してるのになんで頭突きが当たんなかったのかよくわかんないです。もう一回。あ、草さん優勝おめでとうございますってコメント来てました。ありがとうございます。そうそう、第1ラウンドの台本は第100列ショー。飛びに刺さるやつじゃん。しかしコンボ入ってね。あれあれか、着地からつながった系か。高めー、そうそうそう、まあそれがあるね。そこのダブライちゃんと出す、ダブラリーに勝てる。お、分かってる。あー、さあ、こっからこれ強いのかな。使わさせていただきます。さあ、安定対空、次は俺が追い詰められるからという台本。お、あー、しかしまあね、おいちょが強い、通常投げ。お、コンボ初めて繋がってるの見た。さあ、追い詰められて追い詰められて、しかしおかま。しかし着地の受けもね、着地のあれがね、膠着がね、なくなるやつやすかね。これはいつまで続くんでしょうか。もうおしまいらしいっす。はい、まあそうね、クレジットなくなったし。なんかね、最近やってるうちにちょろちょろ人が増えて、はい、小江門さんとか花丸さんとか来てるんですけど、じゃあさっきの謎の紫フェイロンは小江門くんだったと。弱かったからユリッチかもしれない。なるほど、あれユリッチってことにしときましょうか。じゃあしときましょうね、はい、そうね、ああいうね、急に来たけどあんま強くなかったね。そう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 、最高だ最高だ。はい、まあ僕もこれで優勝したということで、あの憧れのユリッチに近づけたということで。そうですね、まあユリッチはあの2連大会2連勝ですよね、してますね。はい、あれ細道
チは初優勝なんですよ。一回来てんすけど、その時は確かホンダはウネ君に負けて、チュンリーは川島さんかなに負けて、多分1回も勝たずに終わったんじゃないですか。ちょっとあんま覚えてないんですけど、そんな感じでした、ね、はい、初優勝おめでとうございます。ありがとうございます。まあ、とりあえずね、結構遠いんで式は良かったっす。ありがとうございます。残り1時間ちょっとですけれども、はい、ラジオの方も楽しんでください。お疲れ様でした。
Thank you.
時間も23時になりそうですので、配信はいつも通りこの時間で終了したいと思います。この試合終了の放送の方は終了させていただきます。また来週もよろしくお願いいたします。長い間、長い時間お疲れ様でした。ありがとうございました。